今日の料理は酢豚です。じゃあみんな知ってるように酢豚は中華料理ですよね。まあところで酢豚はね、日本と中国だけじゃなく、全世界の人たちがみんな好んで食べてる中華料理だってご存知ですか？まあ中国にはね、この肉の型や骨焚き地の作り方によって、もう今はね、南方式と北方式の2つに分かれていますね。北方はね、トースロース、まあ、中国語ではタンチューリージー。南方式はゴーロー肉、まあ、中国語で、グーラオロと今言われています。日本の酢豚はね、この南方の、特に広東の、ゴーロー肉にその由来がありますよね。それだけでなく、アメリカやヨーロッパにいたら、よく見かけるスイートエンドサワーから始めるお名前のソースや料理はね、まっさに顕示化されたゴーロー肉の料理だとも考えればもういいですよね。韓国にもね、中国北方式のトースロース、もう中国語でのタンチューリージーが伝えられ、今韓国にはね、トース肉、韓国語で、タンスユという名前の料理になりましたね。それで今日はね、日本の酢豚だけじゃなく、韓国の、タンスユ、中国北方のタンスリージー、南方の、コーロー肉、この4種類の、酢豚料理をしてみるが、一緒に何がどう違うか見ていいですか？見てくださいね。 じゃあ OK、 じゃあいいだったらね、じゃあ OK ですか？じゃあ行きまーす。まず材料を見てみます。どれも同じ酢豚料理だと似ているようですが、かなり違いがありますよね。拡大したリストはこのビデオの最後にアップしますのでご覧くださいね。じゃあお肉を先に見ます。酢豚料理は赤身を主に使うのでロースで準備しました。お肉の切り方は一応1センチ程度で厚めに切りますが、仕上がりはちょっと違います。タンスユクとタンチュリジは小指ほどの大きさに切ります。ホーロー肉や酢豚は500円玉の大きさに角切りをします。肉を細長く切るとやはりパリッとした食感が楽しめるですね。角切りをすると長めの肉よりカリカリとした食感が少なくなりますが、代わりにまろやかな食感がもっといいですね。2つ切りともしてみて直接味を比較してみたらいいと思います。下味と生地を見てみましょう。タンシュリーは料理酒と塩で下味をつけます。生地はトウモコロシでんぷんを使います。かなり柔らかい生地を作りますね。片栗と水の比率は大体3、2ぐらいにしてください。こんな柔らかい生地は片栗の粘性を抑えてカリッとした食感を高めるために油を2スプーンほど入れると OK です。トウモコロシでんぷんを使うと最初はとってもサクッとしますが、時間が経つと硬くなるのデメリットがあります。もし揚げた肉を炒めて召し上がるならトウモコロシでんぷんを使うのがいいですけど、しかし韓国のタンスユクのように揚げた肉をソースにつけて食べたり、ソースを揚げた肉の上にかけて食べるためにはやはりじゃがいもでんぷんを使うとパリパリが長持ちします。では韓国のタンスユクの下味と生地を見てみましょう。韓国のタンスユクはニンニク、塩、胡椒で下味をつけます。この方法がベストだと思います。下味をつけた後にその匂いを嗅ぐだけでもね、美味しそうな匂いがします。ニンニクを必ず入れてください。生地も韓国式の生地を強力に推薦します。じゃがいものでんぷんに水を注いででんぷんを溶かしてから20分ほどそのままにしておいてください。するとでんぷんは水に吹いて滑って収まって、水はまだ清くなります。水はそのまま捨ててくださいね。この状態でお肉を入れて生地をつけてください。とってもパサついて生地がよくできないですね。それで水か油を入れたくなるけど、かましてくださいね。もし水や油を食われたらでんぷんの粘性が強くなり、肉を揚げるとき肉がくずいて一塊になってあなたにひどく反抗すると思います。揉み続けると衣が肉にうずもれてしまうので、信念を持て一生懸命練ってください。でんぷんはね、少しつけただけで揚げた後はふっくらするので、ふやかしでんぷんがついてるだけでそのまま揚げればいいです。この生地で揚げたらね、外はカリッとして中は柔らかくなる最上の揚げ物になるはずです。さて今度は広東のコーロー肉を見に行きます。コーロー肉は下味として卵黄を使います。
そうすれば黄金色の綺麗な揚げ物になりますよね。味も香ばしくなります。香炉肉も塩と料理酒で下味します。このように卵の黄身だけ生地を作ります。中国人、特に広東の人々は卵の黄身が本当に大好きですね。香港や広東時期に行かけたら、卵の黄身のクッキーや点心、ケッペなどのご当地グルメを召し上がりください。もともと卵の黄身がこんなに甘く香ばしいものだったと気づくはずですね。そして生地は別に作らず、すぐに片栗を入れます。それからまた乾いた片栗で衣を着せます。ニオンの酢豚をチェックしてみます。酢豚はちょっと変わって醤油で下味をつけます。酢豚も卵が減ります。卵を一つ全部入れます。料理酒も入れます。唐揚げのように日本にはね、肉を揚げるときよく醤油で下味をつけるのが多いですね。こうすると揚げ物に醤油の風味が引き立ちますので、いい作り方だと思います。そして香炉肉と同じようにすぐに片栗を入れます。それに加えて小麦粉も入れます。小麦粉だと片栗の比率は1:1ですね。これも片栗の粘性を抑えてサクサク感を高めるためですね。黄色の生地が完成しました。もう揚げなければならないでしょうね。油の温度は170度程度に合わせなければならないのは皆さんご存知でしょうね。どうして油の170度になるのか、どうしてわかるんだ、僕は箸を油に入れます。気温が上がってくるのが見えますか。これが箸のメイヤール反応です。冗談で、油が適正温度で箸を油に入れるとこのように気温が上がります。温度計があるなら価格の力をも借りていいですね。もしあなたの忍耐心が強いなら油に手を入れてみてくださいね。揚げ方は4種類の料理全て同じですね。5分ほど揚げてからさらに1分ほどまた揚げていきます。ご存知ですよね。揚げる時に最も重要なのは温度の維持です。揚げ物が油に入った後も油の温度を170度に保つ必要があります。一度に揚げ物をたくさん入れると油の温度がクンと下がりますよ。油がまだ熱くなる時間ももっとかかり、揚げ物も油の上に浮かび上がらないですよね。そうなると揚げ物が油を吸い取って、結局あなたの食事を台無しにしちゃいます。必ず油の温度が早く上がるように適量の揚げ物を入れてください。少し取り出して冷やしてから再度入れるものもいいですね。そしたら油の熱中圏時間を短縮させたり、油の温度を保つのに役立ちます。油の温度を維持させることがサクッと揚げていくのが交通ですね。こうして韓国の炭水化が完成しました。じゃあこのまま召し上がると豚手になります。これは胡椒塩につけて召し上がると自然にビールが飲まれるので、あらかじめにビールを用意しておいてくださいね。じゃあ今度はソースを見ます。炭水化はまず生姜とニンニクとネギを油で炒めます。レシピを見て砂糖、酢、醤油などを入れて、水は入れずにすぐにフライパンに入れます。パリッと刺激のあるすっきりした酸味がこのソースの特徴です。花が詰まった時にね、このソースを味わうと多分花がぽっかり開くと思います。ソースに関してはこのソースが一番ですね。最高です。もうぜひ一度チクって召し上がってみてください。じゃあ揚げた肉を入れて軽く炒めてください。火は弱火にしてもいいし消してもいいです。普段見ていた酢豚とビジュアルは全然違いますよね。レシピを見ていただくと、どうやって信じられないほどに酢を入れることができるのか考えるようになるんですね。でも酢は炒めると酸味は飛んでいて、酢の香りだけが残ります。本当にスーパーウルトラハイパワーでおすすめですから、このソースを作って食べてみてください。じゃあごまを振りかけると炭水化が完成します。今度は韓国の炭水化のソースをチェックしてみます。人参、きゅうり、玉ねぎが基本の副材料です。このビデオの最後にあるレシピを見て材料を準備してくださいね。じゃあ韓国の炭水化はね、三温糖を入れると普段の色のソースになりますね。白砂糖を入れても構いませんが、ソースの色はいつもと違くなりますよね。そして一番重要なものが生姜です。少しだけの生姜を入れるだけですが、これがソースの味を決定します。ご覧のようにこのソースは煮て作りますよね。炒めるのではありませんね。ソースの水が沸騰してから用意しておいた副材料を入れます。かき混ぜて副材料を火が通ったら、片栗を入れてドロドロしたソースを作りますよね。このように普段見る形のソースになりましたね。このビデオの最後に試食のビデオがあるからね、どれだけ美味しく食べるのか確認してください。ここでは広東の香炉肉を見ます。香炉肉のメインポイントはパイナップルです。じゃあ青ピマンと赤ピマンを入れます。中国人にパイナップルを見ると、思い浮かぶ食べ物は何ですかと聞くと、9割の人たちが多分香炉肉だと答えますよ。香炉肉の第二の終焉はパイナップルです。
パイナップルのさっぱりした味が肉の脂っこさを取り除いてくれます。佐藤安酢は単チュリジに比べれば半分も入りません。それでも十分に甘みと酸味がありますね。まず生姜とニンニクを炒めます。そして酢と砂糖を入れます。そのままにしておくと砂糖が溶けるので、砂糖はよく溶けるようにかき混ぜて炒める必要があります。この時切っておいた野菜を入れます。人参みたいのがないのですぐ炒められます。続いて肉を入れます。パイナップルの香りが肉につきやすいように弱火で炒めるか、火を消した状態で炒めます。完成しました。ソースが透き通っているので食べ物にツヤが出てビジュアルがとってもいいですね。香炉肉の特徴は甘み酸味とともにパイナップルの爽やかな香りを加え、味がもっと高級になる感じですね。フレッシュな甘みと酸味の味が欲しいならこの香炉肉のソースがおすすめです。最後に酢豚で仕上げます。じゃあ砂糖と酢が入るのは全て同じですね。これに醤油とチキンストックを追加します。この4つのソースの中でこの酢豚のソースの味が一番まろやかで無難ですけど、ちょっと構成が弱いというか、まあ無難ですよね。そして野菜の基本構成は人参、ピーマン、玉ねぎ、きのこですね。もともと酢豚にもパイナップルが入りますよね。現在でもパイナップルを入れて調理する店もありますよね。でもなぜかわからないけど、最近はほとんどの店ではパイナップルをあんまり入れないですよね。そして野菜は厚めに切ります。炒める前に野菜を油で一度揚げます。そして再び油を抜きます。本当に手がかかりますよね。これが日本料理の特徴だと思います。見た目は簡単で優しく見えても、いざしようとすると準備しないといけないものも多いし、手がかかるのが多いですよね。用意したソースを入れて片栗水を入れた後、まだレモン汁とごま油を入れます。ソースがとろみをつけた時に肉を入れ、弱火や火を消した状態で軽く炒めていただければ完成ですね。最近中国だけでなく酢豚料理を食べるほとんどの国ではね、今ケチャップを砂糖のような割合で入れていますね。本当に心が痛いです。日本でも最近はソースに砂糖と同じ割合でケチャップを入れますよね。パイナップルが逃げる理由も多分ケチャップにも権限があるんでしょ。では試食しに行きます。
Mm-hmm.